皆さん、ボンジュール、ベルサイユのボーカルの上條です。ギターの日崎でございます。ギターのテルです。ドラムのユキです。1月20日にデビューアルバムジュビリーをリリースしました。バラの末裔の物語を歌詞の中で描いていく4人組ベルサイユ、今回はそんな彼らのマル秘トーク満載でお届けしますのでお楽しみに。そしてベルサイユのレアグッズが当たるクイズが3問出題されるので最後までお見逃しなく。どんなに大きな壁も二人で越えて行こう。どうして呪いないの、今すぐあなたに会いたい。このジュビリーのタイトルに込められた意味はこちら。じゃじゃん、記念祝典メジャーデビューアルバムということで、記念すべき作品になったんですけど、自分自身の人生にとっても、非常に意味のある大切な作品になったと思います。バラエティ豊かに、そして信念を貫いたアルバムになっています。このアルバムは何かに向かって貫いている人、もしくは夢を探している人、何かを貫きたい人、そんな人に聴いてもらえたら光栄です。2009年の6月にデビューした僕たちベルサイユがお送りしているヘルツ、そんな僕たちの思い出のライブは、じゃん、ゆうくんの追悼ライブ。ゲステージから、ずっと在籍したベーシストジャスミン・ユーの追悼ライブを今年2010年1月4日に行ったんですが、僕上條として、本当に心に残るライブとなりました。涙あり、そして楽しい思い出の笑いもあり、本当に素晴らしいライブでした。ファンのみんなも一体となってこれから歩んでいく大切なもの、そういったものをみんなでその空間の中で分かち合えた、分かり合えた大切な時間だったと思います。これからやっていくライブもね、一本一本全て過去より素晴らしいライブにしていきたいと思っています。皆さんもぜひライブ会場で素敵な思い出を僕たちと作りましょう。 Welcome to ベルサイユ。ベルサイユ、ベルサイユ。この後ベルサイユのメンバー関係が明らかに。今年の目標は世界制覇のベルサイユがお送りしているヘルツ、そんな僕たちを一言で表すと、じゃじゃじゃん、じゃん。なんか先生に例えたらどうなるかなと思って、上條さんが科学の先生。いや僕は体育が良かったな科学は分かりません、はい。で日崎さんが美術の先生、はい、俺めっちゃ下手やで、本当に下手やで。テル君が、歴史自分体育の先生は普通だな。いやもうぽくないで、ね、なるほどね、いまいちゃったよ誰もが違う違っているようなので分かりやすく家族構成でお願いします。そうで、リーダーなんで父で、僕はなんかこう上條さんと結婚したんですけど、再婚したみたいな感じでその再婚先のところで、年が近いんだけど息子になった、複雑なんだよ、おじいちゃん、おじいちゃん、おじいちゃんそんなベルサイユの関係でした。よく分かった、はい。悲しいことにお別れの時間が来てしまいました。クイズにお答えいただき正解した方の中からベルサイユのサイン入りポラロイド、サイン入りポスター、そして僕たちのアルバムジュビリーが買えるように音楽ギフト券3000円分5人の方にプレゼントさせていただきます。どうだ、みんな楽しかったです。はい、好き勝手やらせてもらいました。ゆうくん、
木崎さんの僕に対するイメージがおじいちゃんというのがびっくりしました。軽く職業それでは次は、ライブでお会いできることを信じています。それでは皆さん Welcome to バルサイユ。今年10月24日、ここ千葉県幕張メッセで名だたるビジュアル系ロックバンドが一堂に会する V ロックフェスティバルが開催されました。延べ3万人を超す動員数、熱気に包まれる会場、そこには独特のビジュアル系ファッションに身を包む少女たちの姿がありました。果たしてビジュアル系バンドの魅力とは一体何なのでしょうか。マオルさん、するとあれいつも勝手に入ってくるとか分かる、言わないと分かんないから。二人暮らしの父と娘、その関係はあまりうまくいっていないようです。今週のブレランはカリスマビジュアル系バンド福井アナが直撃一方2位は日本のビジュアル系ロックバンドベルサイユのメジャーデビューアルバム。2年前結成した彼ら、人気に火がついたのは自らアップしたインターネットの動画サイト。これが海外で注目を浴び、欧米でライブを開催、ビジュアル系のカリスマ的存在に。そんなベルサイユの素顔は、 いいですか、一歩入ってしまってダメ。あー、やっぱりダメ。音楽ランキングで見事2位ということで、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ベルサイユという由来とか、ビジュアル系って V から始まるじゃないですか、はいはいはい、ベルサイユも V から始まるんですね、まあ、つまりビジュアル系をよく V 系と略すんですけど、ベルサイユの V でございます。なるほど今回アルバムジュビリー完成して、さっき手元に届いたんですけども、その瞬間バンドやっててよかったなって思いましたね。